カモメですね。飛んでいきましたね。またもや。またもや。いっぱい飛んでいく。さあ、少しは捉えられた。さあ、第5船着き場ですね。第2ベンチと第3ベンチの間にあります。第3ベンチの手前なんですけどね。平野橋よりの手前です。これは第3ベンチですね。さて。鳥はいません。